皆さんこんにちは、ゴーです。今回の動画ではハムスターが喜ぶおもちゃを3つ紹介します。ちなみに今回はペットショップで売っているものを中心に紹介するので皆さんも手に入りやすいはずです。もうすぐ春になるから今から特にハムスターにはおもちゃが必要になります。それは前回の動画で説明した通り、ハムスターは春になると巣の中から出てくる頻度が増えるからです。そして餌をたくさん食べるし、たくさん運動するようになります。その本能に沿って考えると、ハムスターが楽しく運動できて楽しく餌を探せるようなおもちゃを用意するとハムスターの生活は楽しくなりそうですね。ということで今回のおもちゃは、それで遊ぶと良い運動になるし、それで遊ぶとおやつをゲットできる、そんな良さがあるものを選びました。ちなみにハムスターはこの時期から冬の休眠期モードから春の活動期モードへと体の状態をシフトしていきます。そんな時に遊びを通じて頭と体に良い刺激を入れると、そのモードシフトもスムーズに行うことが期待できそうですね。その結果、季節性の体調不良なんかも予防できるかもしれません。ぜひ健康のためにも実践してみてください。それでは早速紹介します。ハムスターが楽しめるペットショップのおもちゃ、その1、ハムちゃんの森の箱。こんなパッケージで売ってます。このデザインとっても可愛いですね。私もサムネイルを作るからよくわかるんですけど、デザイナーさんはこのパッケージを作ってる時きっと楽しかったんだと思います。それぐらい遊び心がこもってますね。このおもちゃはハムスターに部屋散歩をさせている時に部屋に設置するのもおすすめです。春はハムスターは活動期になりますから、ハムスターは部屋散歩がすごくはかどると思います。餌探しの旅に出たいですし、異性のハムスターとも出会いたい時期ですよね。そのために自分の縄張りであるケージの外への好奇心も増してくると考えられます。まあそんな部屋散歩でこのグッズを使うと、より一層散歩の時間が楽しくなると思います。この箱の中におやつを隠してあげると、おやつを探して見つける喜びも味わわせることができそうです。春に探検して餌を探すという本能にジャストミートした体験を提供できますね。ちなみに私はブカスターの中にこの箱を入れてます。10センチぐらいの高さがある箱なので、この中におがくずを詰めて埋めるように設置すると、なんと地下の巣を作ることができます。単純におがくずだけだとハムスターは穴を掘っても、その穴はいずれ崩れてしまいますけど、このような箱を使うとそれが骨組みになるので、穴が保たれやすくなっていいですね。特大ケージでハムスターを飼育している人には特におすすめです。ハムスターが楽しめるペットショップのおもちゃ、その2、ハーブやチモシーなど。春になるといろんな植物が芽生えてきますよね。すると草花の香りが空気中に漂ってきます。私たち人間も散歩をしていると、冬の空気と春の空気が明確に変わってくることを感じれますよね。そうであればハムスターのケージも香りに変化をつけてあげると良い刺激になるかもしれません。そのために使えるのが小動物用のハーブなど植物です。私はペットショップでオーツヘイやオリーブの葉の乾燥したものをグッズとして買いました。他にもウサギのキビちゃんのためにチモシーも普段から持っているので、これらをハムスターのケージに入れています。正直これらのハーブを好むかどうかは微妙なとこかもしれません。でもハーブには他にもいろんな種類があります。例えばパセリや乾燥タンポポや、小鳥が好んで食べるアワやヒエのホホなど、もう本当にペットショップにはいろいろ売ってます。なので皆さんもぜひ使ってみるといいと思います。ちなみにハーブ系のグッズ以外にも、綺麗に洗った後の流木や石などをケージに入れる人もいます。まあ、ちょっと足場が悪くなって怪我のリスクも上がりますが、特大ケージでハムスターを飼育している人はこのようないろんな素材をケージに入れてハムスターの好奇心を養うのはどうでしょうか。きっとハムスターも楽しいと感じると思います。それではいよいよ最後です。ハムスターが楽しめるペットショップのおもちゃ、その3、でかくて軽くて安全な車輪。冬は休眠期だったので、ハムスターが車輪で走る頻度は減っていたと思います。しかし春から秋は活動期にシフトするので、元気に車輪で走る姿が見られますね。そこで気をつけたいのは車輪の選び方です。車輪選びはなんとハムスターの寿命を左右してしまいます。過去にそのことを動画にしましたが、改めて紹介しますね。ペットショップに行ったらいろんな車輪が売っていて、まあ、とりあえず何でもいいかなって思った方は本当に要注意です。ハムスターが幸せに生活できるかどうかは、ケージの広さと空調の効き方と、そして車輪の要素が非常に大きいです。なので今回にもわたって車輪の説明をさせてください。今回はジャンガリアンハムスターに超おすすめの車輪を紹介します。それがこちら、ハーモニーホイールの DS 版です。なきびたん、
すぐ私のものってしてますね。キンクマハムスター専用みたいな風になってるんですけれども、ザガリアンハムスターほどの小さな子に特におすすめしたいと思っています。内容物はシンプルで、スタンドと車輪の2つになっています。では組み立てます。何してんのキビちゃん。で、これ何がいいかというと、このネジの締まり具合を調節してあげると、この車輪のブレーキの効き方も変わってきます。実際にハムスターが吹っ飛ばされている様子が確認できたら、きつく締めてあげてブレーキがかかりやすくすることができるわけです。次にこの車輪の良いところは非常に軽いところです。見た目からもわかる通り、ホイールの縁がとても薄いですよね。ハムスターが車輪から吹っ飛ばされる理由の一つは、車輪が重すぎることにあります。ブレーキした時、車輪が止まってくれなくて、そのまま慣性の法則で吹っ飛ばされるということになってしまいます。こうならないためには、そもそも車輪が軽いことが重要です。ではこの車輪自体の重さを比較してみましょうか。 192g と出ました。それではブカスケートの車輪の部分はいくらでしょうか。これってどれくらい重いのかというのを見てみましょう。まずちゃんごめんね。車輪の部分だけ取り外しましたので、重さを確認してみましょう。374.2g と出ました。2倍とは言わないですけれども、結構差がありますね。で、これだけ重いと先ほどの動画のように、まるちゃん吹っ飛ばされてしまいます。ハーモニーホイールには、こちらのように17センチのものもあります。こっちが21センチで、こっちが17センチですね。17センチのやつもすごく軽くていいんですけれども、少し小さいんですよね。やはり人間もハムスターも思いっきり走るのであれば、接地面が平面に近い方がいい。ということで、なるべく大きければ大きいほどいいというふうに言えます。17センチのハーモニーホイールの重さを測ってみると 132g ですね。場合によってはキンクマハムスターの体重と同じぐらい軽いということが言えると思います。早速これを設置していきたいと思います。さて、設置が完了しました。どっちの方が走りやすいかな。正直音は全然うるさくありません。めちゃくちゃ速い。足の回転がすごい速いんだけれども、吹っ飛ばされたね。このネジを右向きに締めてあげるとブレーキが強くなるそうです。うん。で、正直かなりさっきよりも重くなっておりますので、走るのに筋肉が少しいるんですけれども、ブレーキも簡単に止まると思います。では走ってください。今のはブレーキがかかりすぎですね。じゃあちょっと緩めてあげましょう。ではどうでしょうか。これブレーキをかけた車輪なんですけれども、見ました？ブレーキ効きますね。こんな感じで調節できる車輪というものが世の中に存在しますので、購入してみてはいかがでしょうか。繰り返し言いますけれども、車輪で何回も体を打ちつけている様子を見ていて見過ごすのは本当によくありません。皆さんも毎日毎日体や首を打ちつけていたら、必ずいつか大事故につながってしまいます。そうならないために車輪を選んであげましょう。安全な環境を用意するのは飼い主の役目だと思いますので、今回の動画ぜひ多くの人に伝わってくれると嬉しいです。それでは今回の動画はこれで以上です。この動画が皆さんの役に立つことを願っています。皆さんの感想や今後の動画のリクエストもぜひコメント欄に書いてくれると嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。